いつまでもゴロゴロしていられないし、俺にやれそうな仕事って残っているんだろうか。できれば誰とも関わらず、一人でコツコツやれそうなものがいいんだけど。吉岡。いやあ、またバイトをクビになったんだってな。人が痛い目に遭ってるのに嬉しそうな声だな。そんな痛い目に遭ったお前に朗報だ。次の就職先のご用意ができております。うちに来い。人手が慢性的に足りてないんだ。ああ、お前んとこって漫画喫茶だろ。無理無理、客商売なんて今の俺に一番無理だ。大丈夫だって。お前の心配な女性客のことならうちは少ないんだから。じゃあそういうことで今から来てくれ。どうせ暇でゴロゴロしてたんだろ。あ、おい、切りやがった。仕方ない、とりあえず行ってみるか。じゃあ採用ってことで早速今日から働いてくれや。急な話だな。昔は常連だったお前なら仕事の内容もそれとなくわかるだろ。もちろんお前一人に全部やらせたりしないから、わからないことは先輩に教えてもらえ。先輩？お前じゃなくてか？ああ、そうだ、レイさん、ちょっとこちらへ。そういうことを言ってるんじゃない。いきなり女性とシフトを組むとかどういうこった？大丈夫だって。あの人は結構特別というか、なんか浮世離れした人だから。ほら、先輩を待たせるな。すみません、お待たせしました。じゃあレイさん、後のことはお願いします。ん、ね、お前帰るの？俺は徹夜明けだ。代わりの人手が確保できたので帰って寝る。おいおいおい、いきなり俺を一人にするのか。二人だろ。じゃお疲れ様です。お疲れ様。では鈴川さん、よろしくお願いします。ルーでいいよ、よろしく。そんなわけで俺の新たな仕事が半ば強引に始まった。クルルちゃん？何年も見かけなかったからもう会えないと思ってたよ。大学出てからはほとんど来てなかったからね。ヒイラギクルル、彼女はこの漫画喫茶フリーダムの入っているビルのオーナーの娘だ。同じく常連だった彼女と偶然知り合ってからお兄ちゃんと呼んで慕ってくれている。クルルちゃん、見違えたよ。一瞬わからなかったから。でもお兄ちゃんはそんなに変わってないよね。そういえばお兄ちゃん制服着てる。店員さんになったの？そりゃ客がモップ持って掃除はしないだろ。これでお店に通う理由が一つできたぞ。お兄ちゃん、お仕事頑張ってね。違えたな、クルルちゃん。顔はそこまで変わっていないんだけど、その体が。終わりました。次はどうしましょう？そうだね、ブースの並びの方の掃除かな。了解です。このまま無事に過ごせればいいんだけど。痛い。ちょっといいかな？はい、何でしょう？さっき通りかかったから見たんだけど。この人は俺の教育係なんだし、俺の体質のこと教えておいた方がいいかな。俺からもちょっとお話いいでしょうか？ん？何？やっぱり信じられない話ですよね。うん、でも君がそうだと言うならそれでも。信じているかどうかはともかく、とりあえずはそういうこととして納得はしてくれたのかな。 ありがとうございました。またのご来店を。後ろ通るよ。あ、はい。やっぱり偶然じゃないよな。レイさんが自分から俺に近づいてきてる。なんでだ？俺の体質のことは話したんだから、むしろ避けそうなものなのに。俺の能力が発動するのかどうか自分の体を使って試してるんだろうか。俺トイレに行ってきます。はあ。
やっぱり俺の体質は猛威を振るっているみたいだ。このパターンだといつも長続きしなかったんだけど。ああ、おはよう。って、ん？なんでクルルちゃんがうちの制服を？本日からお世話になります。人手が足りないって吉尾さんに聞いて、私もバイトとして採用していただきました。ええー、うん、これで私も楽ができる。お兄ちゃん、一緒に頑張ろうね。あ、そうだな。まいったな。レイさんにクルルちゃんに、仕事中ずっと女の子が近くにいる状態になってしまったぞ。もう声が小さいですよ。元気出して元気。店員さんは元気が大事です。そうだな。クルルちゃんは帰ったけど、レイさんはまだいるんだし、安心はできないな。いつの間に終わった？え、今終わったところです。じゃあ、死んだけど、いいかな。私はこっちからやるから、君はそっちからでお願い。了解です。いざ目の前にスケベがあれば、確実にそれを受け入れてしまうなんて。こんな調子で俺、ちゃんとバイト続けていけるんだろうか。ああ、もう知らん。寝る。なるようになれだ。いらっしゃいませ。会員カードをお預かりします。ありがとうございました。ん？どこかで見たような気がするんだけど、ま、気のせいか。おかしいな。貴様、大丈夫ですか？ここまで逃げれば。逃げれば何よ。それはこっちのセリフよ。なんでこそこそ逃げるのよ。素顔が俺にバレてしまったのもきっとそのせいだと思います。うんうん、面白い話だとは思うけど、そんな漫画みたいな体質現実で。これからもよろしくお願いしますね、圭一さん。それにお仕事サボっちゃダメだよ、お兄ちゃん。二人がいるから大丈夫かなって思って。できるよね。できるって何がです？金庫の独り占めは私のお兄ちゃんだから。クルルちゃん落ち着いて。レイさん落ち着くか。I'm not into it.
I'm not infinite.